こんにちは、タブです。今回は今年ね、獣神化回しそうなキャラで、個人的に性能面で期待しているキャラを紹介していこうかなって思います。はい、いやー、10周年よ。もうこれはね、ちょっと獣神化と獣神化回にね、期待したいなと思っておりますね。まあ、おそらくね、今年になると新しい進化形態とかも登場すると思うんですけども、まあ、その予想はね、また今度にしようかなと思います。今回はまあ、獣神化と獣神化回限定でね、予想していけたらなって思います。はい、まあ、まずはね、限定キャラクターね、予想していこうかなって思います。はい、はい、まずはこちら、ルシファーだね。いやー、もうこれはね、もうモンストをやってる人ならもう全員待ち望んでるんじゃないのかなと思っております。で、獣神化する時期の予想は、まあ、フラッパで予想しようかなと思います。やっぱりまあ、このキャラクターはまあ、モンストのキャラクターのヒロインだね。永遠のヒロインだと僕は未だに思っております。僕が一回、モンスト引退して、モンストを、復帰した原因が、ルシファーの神化だったんですよね。ルシファーの神化がすげえイラスト綺麗で、いや、これはちょっともう一回モンストするしかねえなってなって、で、まあ、今に至るっていう感じですよね。だからね、ルシファー獣神化した時はすっげー嬉しかった印象がありますね。で、性能さ、これどうなるんだろうね。エナジー、ダブルエナジーサークル EL って未だに出てないじゃん。でも、ダブルエナジーサークル EL にしたところで、強い友情コンボになるかって言われたらならないと思うんですよね。だからちょっとルシファーの獣神化、ちょっと結構、簡単に見えて結構難しいんじゃねえのかなって僕は思っておりますね。やっぱりルシファーといえばエナサーなんで、エナサー要素でやっぱりめちゃくちゃ強くしてほしいなと思っておりますね。ちなみに次の豪絶の属性ってまあ光じゃないですか。だからね、それの豪絶をルシファーがね、ぶっ壊してくるんじゃないのかなと思っておりますね。だからまあ光の豪絶のギミックはダメ男と転送とかじゃねえのかなと思ってて、だからルシファーはダメ男と転送と何かしらのアビリティをもらっていくんじゃないのかなって思っております。いや、ルシファーな、これどうなるんだろうな。またこれフラッパとかでめちゃくちゃ盛り上がるんじゃねえのかな。いや、これね、本当に期待したい、ルシファーは。はい、で、次はこちら、僕の一番の推しのエクスカリバーですね。はい、まあ獣神化する時期はまあ周年で予想しようかなと思っております。まあ、2018年の頃は、ルシファーが、フラッパでルシファーが獣神化。で、周年でアーサーが獣神化したんですよね。それと似たようなことをしてくるんじゃないのかなと思っておりますね。やっぱり今年は。今年のフラッパで、まあ、ルシファー獣神化。10周年でエクスカリバー獣神化回、獣神化するんじゃねえのかなって思っておりますね。なんかさ、アビリティ予想なんだけど、なんかさ、アーサーと同じことしてきそうな感じするんだよな。重力バリア、アンチワープ、ダメージボール、地雷をね、なんか持ってきそうな感じするんだよな。アーサーもさ、その4ギミックじゃん。だからエクスカリバーもその4ギミック持ってくるんじゃねえのかなって思っておりますね。でさ、友情コンボはやっぱり新しい放電が欲しい。放電って、2018年に初めて実装してから、いまだにさ、調教放電みたいな感じで一回も手つけてないじゃないですか。これはね、僕はエクスカリバーのために置いてくれてるんじゃねえのかなって思ってるんで、やっぱり新しい放電が欲しいなって思っております。で、やっぱりオートジャベリンをどうするかなんだよな。オートジャベリンの上位互換であるリフレクションリングっていうものが実装されてしまったから、どうするんだろうね、オートジャベリン。いや、俺結構ね、オートジャベリンの強化は難しいなって思っておりますね。なので、ただの超強オートジャベリンじゃ弱いと思うんですよ。だから、ハイプラザマみたいに、ハイオートジャベリンみたいな感じにしないと、ちょっとエクスカリバー重心化しても弱いんじゃねえのかなって思っておりますね。なので、僕はハイオートジャベリンみたいなことを期待しております。はい。で、次、3体目、4体目、5体目の紹介していこうかなと思います。こちら、ノンノアルファ、テキーラアルファ、サタンアルファですね。はい。重心化する時期はフラパで予想します。まあ、夏なんでね。はい。僕はね、そろそろアルファキャラの重心化回が来るんじゃねえのかなって思っております。その中でもね、個人的に期待してるのがサタンアルファかな。サタンアルファって結構ね、魅力的な性能してるんですよ。個人的にね、めちゃくちゃ好きな性能してるんですよ。
だからね、ちょっとね、この性能に期待したいなと思っております。もしもね、このキャラクターたちの重心化回がしてしまったら、グングニルアルファとか、あとは茨城アルファとかでも重心化回とかも期待できますよね。まあ個人的にその思いも込めて、今回はまあサタンアルファとかテキーラアルファ、まあノンノアルファキャラクターたちの重心化回の、まあ期待をしておりますね。はい、続いてはこちら、エンジェリーディーバですね。はい。いや、このキャラクターも僕は期待しておりますよ。初登場したのが2019年の時ですね。うん。エンジェリーディーバというキャラクターが実装されますよというのを初めて発表された時に、ウリエル、ラファエル、ガブリエル、ミカエルがいるから絶対にぶっ壊れじゃんと思ったら、性能がね結構微妙で、なんかあんまり盛り上がらなかった印象があるんですよね。うん。だから、トゥーフォーオール現象って言ったらいいのかな。うん。トゥーフォー、それみたいに、なんかエンジェリーディーバはめちゃくちゃにぶっ壊れてほしいなと思っております。うん。やっぱりさ、大人気キャラクターを集結したアイドルだから、なんかめちゃくちゃに強くしてもいいんじゃねえのかなって僕は思っております。まあ、第2のデビルズパンクインフェルノみたいな感じになってほしいなって僕は思っておりますね。やっぱりせっかく加速と爆発友情を持ってるんで、なんかいい強化もらってもいいんじゃねえのかなって僕は思っております。はい、続いてはこちら、おにゃんこぽんですね。はい。いや、まさかね、2021年のキャラクターが重心化回するんじゃ、するっていう予想してる人は少ねえだろうなって運営は思ってると思うんですよ。結構ね、運営って予想外のことをしてくるから、2021年のキャラクターは1体か2体は、今年重心化回するんだろうなって僕は思っております。なので、そのキャラクターで一番いいのはおにゃんこぽんなんじゃねえのかなと思っております。まあ、もののけ少女でもいいなと思ったんだけど、どっちがいいと思う？自分はちょっと今回おにゃんこぽんで予想しようかなと思っております。重心化回する時期の予想は周年で予想しようかなと思っております。まあ、このキャラクターはアレアの周回で結構ね、大活躍したようなキャラクターなんで、いや、どういう性能になるか楽しみだな、これ。はい、続いてはこちら、ラプラスです。はい。いや、このキャラクターもさ、重心化してしまう時期よ。いや、これ恐ろしいよな。で、重心化する予想は、こちら。モンストニュースあるかどうかわかんないけど、4月に行われるモンパ？なんか、モンストの新しいイベントがあるんですけども、そのイベントで、いきなりモンストニュースが始まって、そこでなんかサプライズで、ラプラスが重心化するんじゃないのかなって僕は思っておりますね。はい。いつもこの時期は、特別なモンストニュースとともに、まあコラボ発表と限定キャラの重心化、もしくは重心化回の発表があります。うん。前回だとまあアベル。で、その前の前回はゴエモンでしたね。はい。で、その枠で自分はラプラスが重心化するんじゃねえのかなって思っておりますね。うん。まあワンチャンカエサルの可能性もあるけど。まあ自分は、今月の4月にラプラスが重心化するんじゃねえのかなと思っておりますね。はい。はい、まあ続いては工場の方を行きましょう。こちら、はい、千の利休ですね。いや、重心化する時期はフラパかなって思っております。これなんでかっていうと、今のさ、神殿の環境って、普通の神殿は地配で崩壊してて、地配より強いキャラなんてもう出せないと思うんですよ。で、黄金の神殿に関してもアビスのワンパンで崩壊してるし、もう英雄の神殿の特攻キャラってもう出せないと思うんですよね。ただフラパで新しい英雄の神殿が僕はね、出ると思っております。それの特攻キャラとして千利休は強化されるんじゃねえのかなと思っております。まあ、どういう神殿かというと、特級 EL か新しいワクワクの実とか登場するんじゃないのかなって思っておりますね。新しい神殿の環境でまた千利休はね、返り咲いてほしいなって僕は思っております。いや、千利休に関してはもう待ち望んでる人めちゃくちゃ多いんじゃねえのかな。うん。はい、2体目はこちら、モンタナですね。重心化する時期は周年で予想しようかなと思っております。まあ、全ての重心化が終わった後、暗転してモンタナが重心化発表されるんじゃねえのかなと思っております。いや、モンタナがさ、約9年半前ぐらいかに実装されて、強化されたのは神化と情報修正だけよ。おかしない？これはちょっとやばいよな。うん。だからね、自分はここまでね、もう引き伸ばしたのであれば、もうめちゃくちゃに強くしてほしい。うん。いや、これはね、もうそうしないとしらけるって。寒いって。なので、ここまで引き伸ばしたのであれば、
すごくね強くしてほしいなって僕は思っておりますね。はい、3体目はこちら宗光、はい、カミソリ大臣ですね。重心化開始する時期は10月ぐらいの普通のモンストニュースで発表するんじゃないのかなと思っております。自分は宗光のその前世紀の時に使ったことはないんだけど、宮坊さんとかの動画を見てると、いやこのキャラクターめちゃくちゃ強えなと思ったんですよ。だからこのキャラクターめちゃくちゃ強いじゃんと思ったんですよね、うん、しかもさ、このキャラクター友情ブーストで砲撃型だから、そう、強化するにあたってめちゃくちゃいい素材が集まってるんですよね。だからこれね、ちょっとすげえ面白い性能にしてほしいなって思っておりますね、うん、なんかね僕は個人的にね、宗光に期待したいなと思っております。いやこれさ、貫通で砲撃で友情ブーストしよう、いやこれはめちゃくちゃいい強化できるって、うん、個人的にね宗光の強化期待したいなと思っております。はい、続いてはこちらローレライですね。重心化する時期の予想はフラパで予想しようかなと思っております。まあこのキャラクターはさ、もうメダル集会とかもうコイン集めでもうめちゃくちゃ乱用したわ、うん、もう最強だったよねこのキャラクター。確か貫通キャラで砲撃型の長距離貫通フォーミング18をもらったのはローレライが初めてだったと思うんですよね、うん、なのでこれはちょっと僕はね期待したいなと思っております。ただね今の環境だとちょっとなんか厳しいのかなと思っております。超絶貫通フォーミング12とか18にしたとしても今の環境じゃちょっとなんか難しかったりすんのかなと思っておりますね。やっぱりヤクモとかテセスとかの友情ワンパン時代ですし、なんか難しかったりすんのかな、これなんかモーツァルトと同じ道をたどりそうで個人的に怖いなと思ってるんですけども、だからこそなんか期待してるっていう部分がありますね。はいはい、ということでまあ個人的に今年重心化重心化回しそうなキャラクターで、まあ性能面において期待しているキャラクターの紹介でした。やっぱり一番期待しているのはルシファーですね。はい、やっぱり10周年を迎えますので、まあどういうことをしてくれるのかやっぱり期待したいなって僕は思っております。はい、ということで動画を終わりたいと思います。ぜひ皆さんのご意見とお聞かせいただけると嬉しいです。じゃあバイバイ。